紹介いただきましたので申し上げましたですし、ちょっと遅れまして申し訳ありませんでした。今日ですね、ちょうどこの前に日本弁護士連合会、日弁の方でこの関係の会議がありまして、中和の来週4月30日に特別部会が開かれるんですけども、そこで示された事務当局試案というものですね、そういうものを入手した上でちょっと検討していて、ちょっと時間が途中で出てきたんですけども、遅れました。すみませんでした。それで、久保さんの方からお話がありましたけれども、このですね、法制審自体はかなり前から、何年も前からやっていて、あまりこうそれほど多く報告されなかったんですけれども、この今ご紹介あったこの今日のチラシの裏にある、毎日新聞ですか、通信傍受のですね、対象の拡大ということがかなり具体化してきております。来週4月30日の部会示された案も基本的にはほぼ、若干変わったところがあるんですけども、その内容が提案される予定でございます。なので私の方からは、時間の制約もあるので、前半はそのこの部会に至る経緯と、その部会の審議の状況、それから後半はその貸した問題とこの通信傍受に絞って、どういう案が出されているのか、これ今後のまた見通しについてお話をしたいと思います。で、この盗聴法はですね、一番最初に書いてありますけど、皆さんご存知の通り、1999年8月にですね、成立をしたものです。そして翌年、1年後の2000年8月から施行されていますが、毎年ですね、この法律では、国会に対してですね、実施状況をですね、報告するという義務が、この法律上、決められていまして、これまで、大体、数十件、程度の実施状況になっています。ただ、一番最近、今年のですね、2月でしたかね、発表されたものでは、かなり去年は多く、資料がありますが、かなり多く、はい、この即多く、の方に資料がありますそうですので、この別説ですね。かなり今回は多かったということで、かなり警察が本気で、この盗聴をですね、利用しようとしているということが伺われるような感じがいたします。その中で、この間ですね、実はこの法制審は、もともとは、この一整理の2番に書いてありますけれども、もともとは、先ほどちょっと出ましたが、村木敦子さんというですね、厚生労働省の方ですが、この方が大阪地検特捜部に逮捕されて、起訴された事件がありまして、これが無罪となった、かつ無罪になった上にですね、皆さんご存知の通り、元主任検事だった前田元検事がですね、証拠のですね、改ざんをしていた、フロッピーディスクをですね、改ざんしていたということが判明し、かつその上司がですね、それを、なんて言いますかね、犯人に起訴されたんですけども、それをちゃんと報告しなかったと、いうことで、その後裁判になっているわけですが、そういうことがあったために、検察の特捜部の事件でしたので、検察の信頼が一気に地に落ちたということから、検察のあり方検討会議というものが、これは民主党政権下でしたけれども、作られたわけです。で、ここではかなりですね、検察のあり方検討会議は、実は私も、日米連の宮田という、元会長が委員に出ていたために、その同行というのが随行で、私も半分ぐらい傍聴したんですけれども、このメンバーはかなりですね、当時の民主党政権下というのもあったんでしょうけれども、ジャーナリストとか、そういう作家とか、どうしてもそういう方が多くてですね、いわゆる放送関係者は少なかったということがありまして、非常にもう可視化、すぐ可視化をこれ法制化すべきだと、いうかなり議論が沸騰したんですね。ところが、その最終取りまとめの段階でありまして、この官僚たちがですね、自分たちがそれはちょっと行き過ぎだということで、非常にこう、文章をですね、うまくごまかして書いて、かつ、ちょうど、その、東日本大震災が3月に起きたわけですが、その、3月31日に起きたわけですけども、3月の末ですね、3月31日に、この報告書を出すということで、ぐっと取りまとめが行われていたんですが、その震災があった後、全くこの、震災の報道に隠蔽されて、この警察のあり方検討会議のことは全く報道されなくなったことも、手伝ってですね、この官僚たちがこれをうまくごまかしてですね、結局その3月末に提出した報告書では、何も、
その制度改革的なことは全て先送りをすると、まあ、その検察内部のですね、機構改革というか、内部のまあ若干そういう改革とかはするとしても、ほとんど制度的な法改正を伴うようなものは一切全部先送りにしてですね、でそのうち、まあ、実際運用として、まあ、施行、まあ、当時ですね、取り調べの6というのは、まあ、裁判出た後、まあ、そのいわゆる取締可視化の施行といってですね、試しに行うという施行という形で行われていたんですが、それを、まあ、その検察の検討会議では、例えば、特捜部のですね、独自事件とか、まあ、知的障害者の事件とか、まあ、そういうものにも広げると。というそれをまあ決めた運用として広げるということを決めただけで、法制度をどうするか全てその次の検討の場に委ねるという形で終わってしまいました。これはもう本当にその法務省と官僚たちのですね、がうまくそれをやったわけだし、まあ、ちょうどまあその震災もあって、報道もされなくなったということで、そういうふうに仕切られてしまったと。でその後、まあ、その当時の江田法務大臣がちょうどその3月末からしこの辺りに江戸法務大臣の歌だったんですが、その後もこの3番というところで、その、最終報告書を踏まえてですね、まあ、いろいろと具体的なその改革をするようになって、いろいろこう指示をしたということであり、かつ、まあ、結局、まあ、この次の検討の場として法制審議会をやるということを決めて、ちょうど2011年の4月にですね、取り組みという、検察の再生向きの取り組みという文書を発表した上で、その中で法制審をやるということを明らかにし、5月18日付で法制審に対する諮問を行ったということになります。この法制審のこの諮問はこの2ページの真ん中にちょっと書いてますけれども、近年の刑事手続きをめぐる諸事情に鑑み、時代に即した新たな刑事司法制度を構築するため、取り調べ及び供述調書の過度に依存した捜査公判のあり方の見直しや、被疑者の取り調べ状況を録音・録画の方法で記録する制度の導入など、刑事の実態法及び手続き法の整備のあり方についてご意見を賜りたいと、まあ、いうことで、まあ、この取り調べの録音・録画ということはだけは明示されているんですが、それ以外については、刑事の実態法、まあ、この実態法ではなくて刑法ですね、それから手続き法、刑事訴訟法、これの整備についての意見を賜りたいということで、それ以外は全く白紙といいますか、抽象的な諮問になっていたわけです。でただこの先ほど、まあ、久保さんからの紹介があったんですが、この法制審議会の中で特別部会というのが、司法制度ですね、に関するその特別部会がまず作られるんですが、ここでは、まあ、そのメンバーがですね、通常は大体これは放送3社、それからクラス警察庁、それから、まあ、いわゆる有識者、まあ、僕らから見ればいわゆる御用学者ということですけれども、そういう有識者で、まあ、構成されるのが普通なんですけれども、この今回の部会、特別部会、まあ、名前がして特別がついていますけれども、特別部会においてはですね、先ほど出たように、その周防監督、これは2期目目が推薦したんですけれども、あそこ労働団体などの、そういういわゆる有識一般有識者という人たちが入っていたんですね。でそれで非常に大きな大所帯の本部にいわゆるですね、委員幹事という非常に大きな大所帯の、まあ、その委員構成、委員幹事の構成になっていまして、これは非常に異例のことであった、まあ、これはおそらく、まあ、民主党政権下だからできたということがあったわけですけども、まあ、そういうことになったわけなので、まあ、当初はですね、かなりこれは期待できるのではないかということが、まあ、言われたわけです。そしてところがですね、この後、まあ、実はもう2年ぐらいですね、この議論を繰り返すんですけども、その後の議論というのは、ここでは詳しく書いてませんが、要するにもう、お互いがですね、言いたいことをみんなで言うという形で、当初はですね、1回1巡目の議論をほとんど、まあ、言いたい放題で言わせると。で、20年ぐらいからようやくですね、論点を整理始めて、そこがその論点の整理がですね、非常にまあ、法務省はやっぱりそこは官僚活用が天才的というか、非常に論点をですね、自分たちに都合のいいような論点をこう整理をして、し始めてですね、逆に今その論点に従ってしか意見を述べさせないという形で、こう急にですね、まあ、議論が、その法務省主導で、法務省の自民党局主導で、まあ、議論がなされる。そして、ちょうど1年前なんですけど、まあ、ちょうど1年前の2025年、ですね、昨年の1月にですね、1月には2回会議を迎え、特別が開かれたんですが、そこで、いわゆる中間取りまとめという位置づけで、基本構想というです、ね
ですね、ここにあります時代に即した新たな刑事司法制度の基本構想というものが示されました。これかなり長文のもので、かつ後半にはその大まかな今後のですね、その制度改革の方向性がかなり細かく書かれた文章、相当タイムの50ページぐらいですかね、タイムのものでした。でこれは突然、これが示されまして、この中には非常に長い文章が前半は総論があるんですね。でそれがこの2ページの下の方に書いてありますけれども、問題点ということ でこれは実は大変問題が多いものでありまして、結局もちろんこの当初からですね、そのもちろんこれもともと避けた村木さんの事件を契機にしたわけですが、いわゆる冤罪事件ですね、村木さんの事件に限らず、いろんな深川事件もありましたし、その足川事件もありましたし、いろいろこう冤罪事件といわれる事件が立て続けに起きていたわけなんですけども、その中でこれをこの、ね、検察の在り方検討会議を設けられ、かつその延長線上で今回のこの法制審が開かれているわけですが、当然私たちといいますかね、見るのはこれは冤罪をいかに防止するか、そのためにいかにその警察や検察の手を縛るかというかですね、彼らがその要するに自白を強要するという取り調べをこれまで行ってきたということが、冤罪を生む大きな原因になっていたわけですけれども、それを踏まえてですね、いかにその警察や検察の手を縛るのかという観点でこれを議論すべきだと思われたわけですけれども、全然その警察や検察はそういうことは考えておらずですね、今回のこの基本構想、これもちろんこれ一応本田さんという狙い方けども、その人は単にその法律の専門家でもありませんので、実際には法務省の人たち官僚たちが文章を書いているわけですが、そこで示された基本構想にはですね、この2ページの最後に書いてますけど、要するにこれまでの取り調べ依存型のですね、捜査を否定しない、よってその容認するというものだったわけです。例えばこの3ページのですね、4行目から引用していますけども、これまでの刑事司法制度において捜査機関は被疑者及び事件関係者の取り調べを通じて事案を綿密に解明することを目指し、詳細な供述を収集してこれを供述調書に特殊し、それが公判における有力な証拠として活用されてきたと。で取り調べによる徹底的な事案の解明と綿密な証拠収集及び立証を追求する姿勢は、事案の真相解明と真犯人の適切な処罰を求める国民に支持され、その信頼を得るとともに我が国の良好な治安を保つことに貢献してきたことも評されると。彼は自我自賛しているわけでありまして、そしてこれまでの取り調べは間違ってないと、その綿密などはですね、要するに非常に肯定的にですね書いてあるわけですね。それでこの取り調べ、これまでの取り調べというのは非常にその真相の解明と真犯人に適切な処罰を求める国民に支持されて信頼を得てきたのだというですね、戦後の、その総括としてそういうふうに評価し、そしてそれを踏まえてですね、この改革を議論しようとしているわけです。でこの取り調べの、もちろんなおというところですが、取り調べの機能については、具体的には1、当該事件に関連すると捜査機関において判断したこの本人の口から機動的かつ柔軟な供述を得ることができる手段として、事案解明を目指す捜査において中心的な機能を果たしてきた。で争いのない事件では効率的かつ時系列に沿って分かりやすく公判の検査として供述内容を立証する手段として機能してきた。丸さん、公判というのは供述人が捜査なんかの供述を繰り返した場合等において捜査段階における供述内容を公判に検査させる手段となり、しばしば公判との供述での信用するものが認められてきたと。またその通りであるんですけども、これが実は冤罪を認定したという反省は全くなくですね、ほとんど完全にこの 100% これを肯定はしているということになります。そしてこの真ん中あたりなんですけども、ちょっとした引用ですけれども、我が国の社会情勢より国民意識の変化等に伴い、捜査段階での供述証拠の収集を困難化していることは捜査機関における共通の認識となっていると、こうありまして、要するに自白が取りにくくなっているということを言っているわけですね。でそれを踏まえて何をするのかということで、この次の担当ですが、公判で事実が明らかにされる刑事証拠とするためには、その前提として捜査段階で適正な手続きにより十分な証拠が収集される必要があると。で捜査段階における、証拠収集の困難化にも対応して、捜査機関が十分にその責務を果たせるようにすぐ手法を整備することが必要となる一方で、
公判段階も必要な証拠ができる限り直接的に公判の検出対象について当事者間で公務に防御を尽くすことができるものであるべきであり、こうした観点から捜査段階及び公判段階の双方について適切な配慮をなされる制度とする必要があると、まあ、このような形でですね、要するに捜査をよりですね、やりやすくする必要があると、要するに捜査自白が取りにくくなっているので、より、まあ、捜査ができるやりやすくするようにですね、すべきであるという、まあ、こういう視点でですね、ずっと述べられているので、要するに、まあ、基本的には全くその自白を強要するしてきたですね、取り調べの在り方を批判することなく、それを肯定した上で自白が取りにくくなっているから、もうよりですね、その自白に代わる証拠を収集する手段を捜査機関や、まあ、検察官に与えるべきであると、こういうスタンスでこの基本構想は書かれています。で、この基本構想はですね、まあ、非常に大きな問題があるわけですけれども、基本的にはその議論の中で、確かに当初ですね、最初はその部会長試案という形でこれが提案されて、かなりこう特に一般有識者を中心にものすごく批判がなされですね、まあ、日面から出ているのは宮崎元会長もですね、これは焼け太りであると、捜査機関の焼け太りであるという批判をしたりもしたわけですが、若干表現などをですね、少しマイルドに改めるなどしたものの、基本的なスタンスは変わらないまま、1月のですね、29日、昨年の1月29日にこれは一応了承されたという形になりました。これも採決を取ったわけではなくですね、これでよろしいでしょうかと言って、いや、あんまり声がないということで了承されたという形を取っているだけなので、非常に問題があるんですけども、まあ、それが通ってしまった。で、基本的にはその後のですね、昨年の1月でそれが決まった基本構想の後は、その基本構想に沿った形で議論が、それと違う議論は一切許さないと、もう基本構想で決めた路線に乗って議論していくということになったのためにですね、もう根本的なこの視点というか、その問題の見方がですね、完全に今みたいな捜査機関のですね、今までの取り調べ工程をした上で、さらにこの捜査権限を与えるというですね、このスタッフが何をするかということが議論されてきたと、ここが非常に問題であり、悲劇的な状況になってしまったわけです。残念ながら日本弁護士連合会、まあ、一面から出ているですね、その委員幹事もですね、この基本構想については基本的にはそれ強く反対することなく、まあ、両面ですね、その後の議論がですね、非常にその基本構想を超えた議論ができない。例えばその最新事件における証拠開示というのもですね、この基本構想では外されてしまったんですけども、まあ、ほとんどこれも議論ができず、まあ、ちょこっと意見を述べる程度にとどまったりですね、いろんな、あと、まあ、いわゆる弁護員の立ち会い権の問題とか、ですね、こういう問題も、まあ、一応外されたということで、議論ができないとか、要するにいろんな問題が、まあ、そこでもう論点がですね、いくつか外され、まあ、どっちかというと日弁連が提起していた論点が外されて、まあ、どっちかというとその捜査側にとって、有利な議論といいますか、有利な論点だけが残されてですね、議論が今と続いていくということになりました。その中でちなみにこの4ページのですね、丸2というところですが、具体的にその、取り調べの可視化の問題と通信傍受、まあ、いわゆる登場ですね、これにどう位置づけられているかというのをちょっとこの基本構想でどう位置づけられているかを見ますと、この丸2というところのですね、まず、あというのがありますけれども、まずこの捜査段階の問題と、日本からの雑局と証拠収集の適正が対応かと、まあ、こういう言い方をするわけです。ですから、まあ、一つのポイントはですね、この過度の依存というかですね、依存、一切依存しないではなくて、過度の依存はしないと。したがって、これまで通り取り調べにはやっぱり依存するということを認めた上で、さらに証拠収集をより、これではまあ適正か多様化と言ってますけども、よりいろんな今までよりもよりですね、広く証拠収集できるようにするために、何をするかということがここで議論されています。で、例として、被疑者取り調べの録音録画制度というんですが、導入ということで。で、ここではあくまでですね、これまでは日弁連とか、まあ、一般の市民から求められているのは、取り調べを適正化するためですね、適正な取り調べが今なされていない、まあ、自白を強要したりですね、取引を持ちかけたりする方で自白を、まあ、取るという、自白を強要する、または自白をその取引で得るという、そこが問題だということで、取り調べの適正化のためにこれは録音録画すべきであると。で、当然その適正化のためであればですね、全ての取り調べが録画されなければ意味がないわけです。ところが
この基本構想ではさっき言ったように取り調べ自体を否定していないわけなので、それを踏まえて、あくまでもこの録音録画というのはですね、ここにありますように、適正な取り調べを通じた任意性、信用性があるものが明らかとなるような整理をするという位置づけなので、すべて録音録画しなくてもですね、この任意性とか、それから信用性がですね、が分かればですね、別に一部でもいいんだという考え方がもう既に明確に述べられています。それから B のですね、証拠収集の採用家の中には、この K の減免制度を導入されます。これはいわゆる司法化の取引のことなんですが、それを置いといてですね、そのスタッフ2行目に通信防止の対象犯罪の拡大、手続きの合理化、会話防止というのが、証拠収集の採用家としてここでは位置づけられているということを知っておいていただければと思います。ということなので、まあ、この前提でですね、約その昨年の1月29日にですね、基本構想がまとめられた後、その後ですね、かなり作業分科会というものが2つ設けられまして、まあ、細かい議論がされました。で、その作業分科会というのは、基本的には、いわゆるその幹事というですね、委員幹事というのが幹事と言われる人たちで、ほとんどメンバーとしてはですね、いわゆる放送3社、プラス警察庁、ですね、だけが入っている形なので、結局その日弁連も幹事出してたわけですが、日弁連の幹事もですね、出ていますけども、もう完全にその少数派ですね、まあ、いわゆる、まあ、警察庁、それから検察庁、それから法務省ですね、それから裁判所、まあ、最高裁判所、が常に多数を占めている中で、非常にその捜査機関の、これをやりたいという、その捜査機関の要望をもとにですね、議論が進められていって、まあ、ほとんど一部が異論を述べてもですね、ほとんど相手にされない全少数説ということで、どんどん、まあ、分科会では、作業分科会ではその具体的な案がですね、今日詰められていったと。で、何回か、まあ、5回、特別部会が開かれて、かなりそこで議論を多少したんですけども、まあ、多少そこで行ったところでですね、なかなか根幹部分が変わるわけではないということになります。で、結局、この5ページの3番から書いてますが、この今回、いよいよですね、この2月からですね、実は最後の作業分科会の取りまとめていますが、叩き台を踏まえて、2月からですね、3月にかけて、2月7日からですね、3月7日にかけて、すみません、2月14日からですね、2月14日から3月7日まで3回ですね、部会が開かれまして、そこで、まあ、作業分科会で議論したものを叩き台にして、議論がされました。そして現在、まもなく来週4月30日にですね、また部会が開かれる予定で、そこにいよいよ部会としての最終取りまとめの案が出されて、議論が始まることになっています。今のところ4月30日にやった上で、今度は5月ではなくて6月にですね、3回程度の部会が予定されていまして、さらに場合によっては7月にも、その部会がさらに開かれるような見込みになっておりまして、とにかく最終取りまとめをその部会において行うということで、現在話が進んでおります。で、今日は時間の関係で、取り調べの録音録画の問題と通信防止の2つの問題について、最終的な取りまとめは今どうなっているのかということをお話ししたいと思います。で、ちょっと今日配布したものは若干古いものだったんで、今日先ほどですね、もらった、入手した最終、案というか、まあ、まだこれも確定してないんですけども、事務当局試案というものが、来週4月30日に、まあ、出される予定のものの、叩き台が、まあ、今日にありますが、ここではですね、取り調べの可視化については、結局その、まあ、もともとはですね、この基本構想の段階では、大きく2つの考え方が示されていました。一つは、原則としては全過程の録音録画を、捜査官にですね、義務付けるという考え方、これを A 案。それからもう一つは、基本的に捜査官のですね、取り調べを担当する捜査官の裁量にこれをすると委ねるという、まあ、B 案という大きく2つの考え方が基本構想では示されていました。で、ただまあ、その後の議論の中で、まあ、現在ですね、すでに裁判員裁判対象事件については、基本的にはほぼですね、警察も検察も、まあ、大体全ての過程を録音録画するという、まあ、そのさっき執行というのがありましたけれども、試みの、まあ、行うということで、現在行われておりまして、まあ、運用としてですね、その録音録画が裁判裁判対象事件、これは大体いわゆる死刑とかですね、無期が法定刑になる、人が死んだ事件ですね、傷害致死とか、なんとか致死とかですね、そういう人が死んだ事件、
が対象事件、裁判の裁判の対象事件なんですけども、これについては現在ですね、今言ったように警察も検察も基本的にはほぼ全過程を録音録画していると、運用でやっているという実用がありますので、基本的にその裁判裁判については警察も検察も全過程を録音録画するということについては、実際上はあまり争いはなかったわけなんで、問題はそれ以外の事件にどれだけ広げるかということが、問題となっていたわけです。で、3月7日にはですね、有識者の方のうち5名、須藤さんとか村木さん含めですね、5名の方の連名で、意見書というものが出されまして、そこでは取り調べの録音録画についてですね、原則としては全ての全事件について全過程をやるのが原則であると、でそれは警察も検察もですね、区別することなく全ての事件で全ての全過程を録音録画するのが原則であるということが基本的なその意見でありまして、ただし、いきなりですね、これをやるのは難しいかもしれないので、段階的に例えば検察官の取り調べの段階からこれを実施するという段階的な、実施についても、それはあり得ると、ただしその場合にはその工程をですね、いつまでにこれをこうするという工程を明示すべきであるというのが、この今回3月7日に出された、有識者の、意見だったわけで、原則は全ての事件であるということですね。で、今回ですね、その最終案として来週の4月30日に示されようとしている案では、まだその対象、その取り調べの録音録画をやるということの対象事件としては、一応まだ A 案と B 案という2つを併記している、今日このメモにはないんですけども、まだですね、A 案と B 案という形で、一つは裁判員対象事件を対象事件にするという案と、裁判員対象事件に加えて、それ以外の 全身柄事件における検察官の取り調べも対象に含めるという B 案という2つの案が現在も、来週示される案でも まだ併記されている状況で出されています。ただし、ここで言う B 案というのは、先ほど言った一般有識者というか5名のですね、有識者が出した案とは違っていて、有識者が出した意見というのは、原則さっき言ったように全て、全事件においての全過程ということなので、それとも違いますし、この検察官から始められる段階的なこともあり得るとし してるとしても、身柄事件に限定はしてなかったんですね。彼らの意見は、有識者の意見は、一応身柄かどうかとも関係なく、要するに検察官の取り調べから全て始める段階的に始めることを認めるという意見なので、そことも違っているのが B だというものが現在実は示されているところであります。また今回の次回主要参議に示されようとしてあるので、ちょっと根拠のパターンと違っていて、まずですね、こう確認としては、まずですね、第一に検察官がそのいわゆるですね、証拠としてその自白調書ですね、自白調書、ここでは一応その被告人に不利益な事実の証人を内容とする、調書、供述調書ということになってますけども、いわゆる自白調書を請求する場合にはですね、その場合には今言った対象事件はどうするかありますけど、その対象事件についてはその録音録画したものをですね、なさなければ一応その証拠にできないと、つまりその自白調書を証拠請求するときには録音録画なければ証拠にできないというのがまず一番目になりまして、ただし例外としてですね、例外事由が実は前からあるので、ここはそんなに変わってないんですけども、ここに書いてあるような、5ページをですね、括弧2の横1、横2、横3、横4とですね、この実際この今回この横2というところに書いてあるんですけども、これが実は今回順番が逆に最後になってはいるんですが、これも入ったままの案になっています。つまりこの、当該事件が暴力団員による不当な行為の防止等に関する法律3条の規定により都道府県公安委員会の指定を受けた暴力団の構成員による犯罪に係るものであると認めるときには例外にするという規定が今回も実は入っておりますが、いずれにしてもこういう場合を除いて原則としてはその自白調書を証拠請求するときには録音録画した媒体をですね、それが出さなければいけないと、それがなければ証拠にできないと、いう形の規定になっています。それに絡めてそういう事件については、検察官、検察事務官または司法警察員は
その記録媒体にですね、その取り調べる状況を記録しておかなければならないという義務をですね、定めることになっています。少し確認が変わっておりますが、基本はですね、だからまあ、ちょっと対象事件がどうなるかにもよるわけですけども、一応ですね、取り調べの録音録画をしなければ、そういう、証拠上の不利益を受けるという形での規定と、それからまあ義務付け、捜査員に対する義務付けがなされると。しかし、非常にひどい例外事由が定められているという形なので、まあ、さっき言っているような有識者が言っているところも全事件、全過程でもありません。非常に例外がものすごく広いということですね。ちなみにさっき言ったように、まあ、この、暴力団の構成による犯罪に関わるという場合には、もう一律これを除外するという例外にしてもいいということになっていますので、こういう事件は一切記録されないと考えられますが、非常に広い、まあ、例外が定められています。それ以外にもこの、ですね、この、まあ、一番以外はですね、3番とか3号、4号を見ると、かなり、とりあえず4号はですね、非常にまあいろんな事情から見て、ですね、この共通する人が、寄付とか困惑させるような場合にはしなくていいところです。非常に広く例外が認められていて、それを取り調べ権の裁量というものが非常に広く認められていることになりますから、いわゆる、まあ、6号、6号の、ですね、全過程とかですね、いうこととはこの通り、内容になっているということがわかります。で、これはさっき言ったように、基本報告自体がもともとこれは、さっき言ったように、ね、任意性とか信用性の立証のためにこれを使うという発想で、なっていることからも、これ、まあ、もともとそれが、まあ、方向付けされていたとも言えるわけでありまして、取り調べの適正をですね、適正化を図るためのこれは手段として考えなければ、全部だと思います。けども、まあ、そういう考え方のもと、まあ、一部ですね、限定的に、まあ、捜査官にその項目がもうしなければならないという義務付けたり、それからその当該取り調べについての自白調書を証拠にする場合には、まあ、それがないといけないという規定を置くなどして、まあ、一見、大変、まあ、なんか内容があるように見えるんですが、やっぱり非常に広い例外があるためにですね、まあ、これはやっぱりその、いわゆる全過程から程遠いものに なっているということが言えると思います。まあ、そういう形で、まあ、非常に、まあ、まだこれは4月30日、これが公表ですが、3時現在のところ、取り調べの可視化についてですね、集中的に議論がされる予定で、そこでは今の対象犯罪をどうするか、裁判官聴取に限るのか、それ以外に広げるのかという問題と、それからこのような、今のような、この全体のですね、この構成といいますか、こういう立て付けにするかどうかということも含めて、かなり集中的に4月30日に議論されることになっております。で次に通信傍受の方に入りますが、通信傍受については、まあ、大体はこれは、この、国会議会に書いてあるんですね。で実は、まあ、基本構想において、すでにもう昨年の1月の基本構想において、この通信傍受については、改正することについて具体的な検討を行うと書いてありますので、これは改正すると結論を決めた上で内容を検討することになっていました。で、そのポイントとしては、通信傍受の対象犯罪の拡大と、それから立ち会いとか不倫等の手続きの合理化と、それから事後的にスポット防止の方法により必要最小限度の範囲の聴取を行うということを可能にする仕組みという、これがまあポイントになっておりました。でちなみにもう一つ、会話防止といいまして、被害盗聴をですね、これも提案した基本構想では、その際も含めて、具体的な検討を行うということになっていました。で今回のですね、来週示される予定のものの案では、この会話防止というものは除かれていますので、まあ、どうも会話防止についてはもう諦めたと考えられます。問題はまあ通信防止ということになります。でまず、対象犯罪の拡大につきましては、このレジュメの6ページから下から書いてますが、現行法はですね、一応、これは実はもともとの原案、政府原案では非常に広い対象犯罪が決められていたんですけども、これが、まあ、この野党、または国民の強い反対を受けて、最終的に公明党の提案によって、まあ、4類型に限定されています。これがこの6ページの下に書いてあります、銃器、薬物、集団密行、組織的殺人というですね、まあ、4類型の犯罪に限って、これを登場できるという形になっています。ちなみに、この集団密行では一度もされたことが、登場されたことはないようですけれども、まあ、組織的殺人というのは何件か、例はあるようです。ところが今回はですね、この非常に使いづらいと、この基本構想においては、さっき言ったように、この証拠収集の多様化という位置づけの中でこれが挙げられているように、やっぱりこのこれまでの通信防止法はあまりにも使いづらいということで、もう少し使いやすくすると、まあ、いう観点から今回いろんな
解説に話されているところです。まず対処犯罪については、この基本構想の段階ではですね、いわゆる窃盗だとか振り込め詐欺、これを例に挙げて、こういうものをやっぱりこの犯罪をですね、捜査するためには盗聴が必要であると、まあ、いうことで検討が されていたんですけれども、どんどんその先言ったいわゆる作業分科会の議論の中では、警察から見てですね、どういう捜査にこの使いたいのかというですね、警察から見たこの必要性ということが非常に強調されましてですね、その中でいつの間にかどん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 これが広がって、現在のこの7ページの丸1から丸10部というのがありますね。実は今回この中の丸10はちょっと外されたようです。丸10のいわゆるこのいわゆるその真似問題をするんですね。これは今回最終版には入ってないんですけども、それ以外のこの11番12番も今回入っておりまして、まあ、非常に広い部分になっています。とにかくさっき言った、もともとは窃盗団と振り込み詐欺ですから、窃盗罪と、まあ、詐欺罪ということだったんですけど、その周辺のですね、強盗とかですね、それから恐喝とかですね、それから、まあ、強盗致死傷、ちょっとこれ字が間違ってます、強盗致死傷とかですね、電子計算機使用詐欺とか、こういうものも広げられましたし、あとまあ議会の中の議論に若干出てはいたんですけども、逮捕監禁とかですね、逮捕と致死傷、それからまあ殺人、これまでいや組織的殺人というのは対象犯罪になっていたんですが、これ通常の普通の殺人事件にも広げるという意味で殺人、でさらに傷害ですね、さらに傷害、これも入っていまして、非常に広がっています。それから、まあ、爆発物取り締まりますという一条とか、それから、まあ、自動回収、自動プロドの中の、まあ、提供罪、ですね、がと製造罪、そこの製造罪が入っています。それから出資法違反というのは、まあ、要するに高経理でお金を貸したりですね、そういうものですが、こういうものが今回入っています。それでものすごく広がったわけですね。もともとさっき言った窃盗団とか振り込み詐欺が必要なんだと言ってたのに、その間にはあれもこれも、そして最後のこの丸2ですね、現住建造物放火もこれ最後の方でこれが入ったんですね。というものすごく対象犯罪が広がったということになります。でこれまでですね、実は4例でしか認められてなかったために、数件とか、まあ、数十件しか年間ですねされてなかったわけですけども、もし今回この数ですねの報酬がされるようになるのではないかということが予想されます。で今回実は法制審のですねメンバーが世界各国、まあ、アメリカとそれから、まあ、イタリア、フランスですね、韓国に視察に行ってんですけども、特にイタリアですね、なんかではこう広い こんな感じの場合ですが、ものすごい広いところで一度にですね、ものすごい数の何百件ものですね盗聴しているというところも見に行ったりしておりまして、結局そういうことをしたかったわけでしょうけども、警察はですね、まあ、いずれにせよもしこれが対象犯罪になりますと、特に窃盗罪とかですね、いうのはここではさっき窃盗団とか言いましたけれども、まあ、後で説明しますと、まあ、若干の要件は絞る予定のようなんですけども、しかし非常に広いものが入る可能性が高いと思いますから、非常におそらくものすごく通信傍受がですね、ものすごく頻繁にされるような、一連のこれ実はこの法制審でもですね、この通信事業者を呼んでヒアリングを1回していまして、それ一連でも1回呼んで同じようなメンバーで呼びまして話を聞きました。そうするところでは実は現在ですね、通信傍受というのはもちろんこれ通信事業者のところでやってるんですけども、現在はですね、件数が少ないために周りでも対応する専門部署ってのはないらしいんですよ。なんかある別の部署がたまたま来たらそれに対応するっていう、要するに専門部署がないと。しかしもしこれがものすごい数何百件のですね、通信傍受が来るようになったら、もう専門部署を作らなければならないし、専門のその部署にちゃんと人を配置しなければならないし、施設もですね、施設がそのためのいろんな機材ですね、それも全部用意しないといけないんで、大変なことになるんだと。で、ソフトバンクなんかはですね、これもしやるんだったら何十億のですね、費用かかるので、それを請求したいと言ってるぐらい、ものすごく大変なことになるということを、まあ、言っておりました。まあ、いずれにせよ、恐らくこれもしこんなに拡大されたら、ものすごく日常的に通信傍受、盗聴がされるようになることは必至だというふうに考えられます。ただしですね、今回その一応ですね、部会の議論の中で対象犯罪を広げすぎると、
のいわゆるこれ組織犯罪でないものも全部含まれるのはおかしいじゃないかと、まあ、いう議論がありますが、実は現在のこの通信法上、盗聴法ではですね、あのこのこう、なんていうんですかね、単純にですね、あの数人の共謀によるものであると疑うための状況があればできることになっていまして、いわゆる数人の共謀ということは組織でなくてもですね、単にいわゆる共犯で何人かの人がその事件をやったら傍受できるというのが現在の実は法律になっていますね。でこれは実は4類型というですね、犯罪類型がそもそも組織的なものを前提にしているので、まあおのずと、まあ、その限定されるという発想があったと思うんですが、今回もともと組織犯罪でもないものがいっぱい対象犯罪になったために、数人の共謀で足りるとなるとものすごく広がってしまうのではないかということで、ある程度限定すべきであると、組織性とかですね、団体性という要件を付加すべきではないかということが議論をされていました。で今回の最終案では、まあ、それがある程度取り入れられまして、当該犯罪があらかじめ定められた役割の分担に従って行動する人の欠乏体により行われたと疑うのされる状況があるときに限るという形で、まあ、ここに大体それらしいことが書いてあったかと思いますが、ですね、こういういわゆる、まあ、どっちかというと組織性要件というんですかね、がこの新しい今回もう付加するですね、新しいものについてはそれを要件として付加するという形の提案になっています。したがって、今言った窃盗とかですね、詐欺とか、こういうものについては障害とか、こういうものについては今言ったように単純な数名の共謀によるというだけではダメで、今言ったような、当該犯罪をあらかじめ定められた役割の分担に従って行動する人の欠乏体により行われたと疑われたという状況ということで要件とします。ただし、これまでですね、僕もレジュメに書きましたけれども、組織犯罪対策法、まあ、組織犯罪処罰法ですね、組織犯罪処罰法の第2条の団体の定義の中には、このですね、指揮命令に基づいて、で一体として行動すると、まあ、こういう要件があったんです。今回はそこを外されています。まあ、一つは今回ですね、議論の中で、その必ずしもその上下関係がなくてですね、この横のつながりでこうやるという犯罪があり得ると。まあ、いう議論がありまして、この厳密なこの定義でいくと、ちょっとこの上下関係がないけども、そういう組織というのはあり得るんじゃないかという議論があったことを踏まえると、その修正されたようでして、だからまあ、必ずしも指揮命令、上から上下関係がなくて、指揮命令がなくても、まあ、このこうやるように、それぞれの役割分担を決めて、行う結合体という何らかの組織性を要件とするということが、今回の最終的な案に示されているところであります。なので、これについては、まあ、議論がありますけれども、まあ、一応、要件が若干付加されている。これは、まあ、犯罪自体にもともと組織性というものが入っていたという4類型と違う、全く組織性のない犯罪を対象犯罪するという当然とも言えるんですが、ここはかなり議論があったところで、まあ、必要ないという、特に警察などからはですね、そういうものを要件するとですね、逆にもう当時は使えないというわけで、そういう要件を、今回一応はそういう要件が入ろうとしているということになります。でこれが対象犯罪の問題、これが最大の問題であったこのあまりにも身近なですね、その窃盗とか詐欺とかそれから、まあ傷害罪ですね、こういうものが、まあ、対象になっているというところで非常にものすごく広く、通信傍受されるようになるんじゃないかということが危惧されているので一番問題があります。で次に制度の手続きの問題としましては、まず立ち会い、この3ページの3番の丸1ですけども、まず立ち会い、これまではさっき言った通信事業者のところまで行って、そこで通信場で、まあ、その、なんて言いますかね、この特定の、A さんの特定の通信を特定した上で、それを暗号化してですね、それで警察署に送ると。伝送する。で暗号化したものを警察署ではそれを解読、まあ、符号化してですね、そこで、まあ、通信傍受をですね、立ち会いなしに警察署の中で行うということが、まあ、提案をされています。のでここはだから今までは通信事業者のところで通信事業者の職員立ち会いを必要としたのに対してそれが必要ないという形で警察署の中でできるようにするというこれは警察に限らず検察庁でもできるということなんですけれども、まあ、そういうことになろうとしています。それからもう一つはその、
まあ、自己的な該当性判断の基地ということで、今回の最終案では一応通信内容の一時記録を伴う傍受という形になっていますけれども、一応ですね、私はですね、この新しいこの案ではですね、若干その、まあ、警察署でやるというよりも、これは一応のその通信事業所の施設において、まず通信事業所がですね、記録媒体に全て1回、例えば3日間のですね、傍受する場合は、3日間の傍受をしたものを全部、まず記録化し、それを暗号化すると。その後、その検察官、または司法警察員がその通信事業者のところに来て、その場でそれを複合化して、まず暗号を解読した上で再生して、そこで、まあ、いわゆる対象になっているんですね、該当性判断のための通信、まあ、該当判断のための、まあ、傍受をして、関係があればずっと聞くし、関係だけがそこで切るという、そういうやり方をその場で集中的に行うと。まあ、いうんで、ここでは伝送ではなくて、あくまでも通信事業者の施設で行うんだけども、それはまあそのなんていうかリアルタイムではなくて、後でですね、3日間やった場合、3日分をまず通信事業者を記録をして、その後警察や検察官がその通信事業者の施設に来て、でそこで聞くというですね、でまあ、前は伝送するという案が出されていたんですが、今回そこは伝送ではなくて、あくまでも通信事業者の場所で行うと。まあ、いうことを提案されているようです。つまりこの場合には立ち上がりがないと、通信事業者の立ち上がりがないと、暗号化していてそれを、まあ、複合化してやるということで立ち上がりをしないと、まあ、そういう案が提案されている。だから若干この部分は前が少し変わっていて、伝送ではなくてその部分は、まあ、今日通信事業者の施設で行うという提案になっておりますので、少しそこが変わっているかと思います。それから、まあ、先ほど会話防止については今回も話されていますので、とりあえずこの部会で海洋防衛については議論しないということになったのではないかと思われます。そのような形で提案をされておりまして、すごく時間がもう過ぎてますので終わりますが、どういったもこれが4月30日に次の部会が開かれ、さらに6月から7月にかけて何回か部会が開かれて、最終祭りが重ねます。で、まあ、ここで今ほぼ出ている最終案は、まあ、ほぼ最終案ですので、まあ、細かい部分の少し修正はあるにしても大きな枠組みは変わらないと考えられます。まあ、そういう意味では非常に問題が多い、特に通信傍受に関してはものすごく大きくですね、これを拡大、まあ、最終案で拡大したり、手続きを、まあ、緩和してといいますか、職員の立ち会いというものがなくてもできるようにしてですね、非常に使いやすくするというもので、あるので、これは本当にこれが法制化されますと、もう本当に日常的に通信傍受をされるようになることはおそらく間違いないと思うんですね。そういう意味では、これは本当に何のこれ必要性についてもですね、何の検証もなくですね、なぜこの事件に必要なのかとか、どうしてこれが それ以外の捜査ではこれができないのかとかいうこと、何の説明もなく、単に警察がやりたい、これを使いたいということだけで、決まったという意味なので、非常に何のこう具体的な裏付けも検証もされないまま、これが対象判断とされ、かつまあ暗号が済んだから問題ないということで、職員の立ち会いをなくてもいいと。いう形にしたりですね、非常に今回ものすごく捜査機関、それより警察にとってですね、使いやすい盗聴という形での改正がされようとしています。それはさっき言った基本にもちろん耐えるけども、まあ、自白だけでは今自白が取れないので、それ以外の証拠を、まあ、多様化ですね、証拠収集の多様化ということで、それ以外の証拠収集手段を捜査機関に与えるというですね、基本構想そのものが、もともとそれはもうある程度方向性を決めてしまっていたわけなんですけれども、その結果はここまで来たということです。それで、まあ、20年はですね、当初その、もともと20年はかつてですね、盗聴法、通信傍受法の制定に反対をしていたわけなんですが、今回は全面的に反対をしておらずですね、まあ、大幅な対象犯罪の拡大はちょっと行き過ぎではないかとか、それが、まあ、傍受手続きの適正化を担保する手段を作るべきだと。これ第三者機関を設けるとかですね、まあ、そういう提案をしていたもののですね、基本的には全面的にこれを反対していないということもありまして、まあ、ここまで来たという状況です。でちなみに現在ですね、地面の中ではですね、この一部、まあ、有志において、おかしいと、この今の法制省の進め方おかしいし、まあ、日米連がそれに対して、
こうなんていうんですかね、ほとんど反対しないでですね、ずるずるしてしまっていることに対して、おかしいということで、彼の有志が今、宣言といいますかね、その法制審やっているのは、要請書というものを現在、発起人が利用して、全国の弁護士に声をかけて、なんとか多くの弁護士を集めてですね、その意見書を出そうということで、現在、取りまとめを進めているところがありまして、だんだん弁護士の中にも、これはちょっと問題、とりあえずこの通信報道ですね、については、なぜこんなものが、今回のこの元々法制審だけで、冤罪事件を発生して、警察の検察の手をどうしまうかという問題意識でやるべきであったにもかかわらず、むしろ警察や検察のです、ね、権限を拡大するだけに終わろうとしていると、で取り調べの可視化というのはほとんど、十分にされないままです、ね、なされようとしている、この現状についてやはり問題だということが、弁護士の中でもだんだん今、議論がですね、よく伝わるところであります。そういうことで、今日ですね、皆さんからこの後の質疑応答も含めて、この問題についてですね、認識をした上で、議論を深めたいと思っております。それでは私からの報告はまた終わります。じゃあ、皆さんもなかなかこの問題について、そういう進展がされているということについては報道がそれまでされませんでしたので、特にこのチラシの裏にある毎日新聞の2月の報道でものすごい拡大が行われるということが明らかになってきて、私たち、東京法に反対する市民団体の方も法制審に申し出書を急遽出したという経緯があります。そういう点で、ちょっと初めて聞く方もいらっしゃると思いますので、質問を中心に、50分もちょっとぐらいまでやりたいと思いますので、お手を挙げていただけたらマイクをお持ちしますので、質問と手を挙げて、いただけますでしょうか。じゃあ、角さんがちょっと先に。2点ありますので、取り調べの可視化のところなんですけど、4月30日の図解に出される案ですが、ちょっとよく分からなかったところがあるので、聞きたいんですけど、A 案、B 案というのは変わらないと。で、A 案、B 案って、今まで A 案と B 案と違って、今まで A 案は義務化と。通常の録音の会で B 案で、捜査員の裁量になるのが B 案だったんです。今回の A 案の場合は、もう体調犯罪だけ、部分だけが A 案、B 案で、基本的に一つの案になったんですよ。それで、いわゆるその自白にかかるところを証拠として出す場合は、録音録画について提出しなければならないというなってるわけですよね。ちょっと俺も見てないんで、ちょっと分からないんですけれども、その要するにその自白されているところを証拠として出すという場合なんですけれども、それはだからその自白部分についての録音録画を出すということなんですか。ここはですね、もし調書ありますよね、はい、例えば今日のですね、7月24日付の調書があると、そうするとその7月24日の調書を作った時の取り調べの最初から最後まで、ここではですね、当該書面が作成された取り調べ等の開始から終了したまでの間における被告人の供述およびその状況を記録した記録媒体の取り調べを請求しなければならない。だから今日4月24日の調書です。この4月24日の取り調べ、その調書を作る取り調べの最初から最後までを記録した DVD を証拠請求しなければならない、こういう書き方になっています。わかりました。ということは、一応その事件について全過程を録音録画しているという前提ではなくて、例えばこの日に自白させると、当時調書を取るという場合は、その日だけの取り調べの録音録画をするという前提で書かれているものなんですか。その証拠の請求の仕方の問題と、それから取り調べの行う人の義務の問題を一応分けて書いてあるんですね。で、証拠請求するときは、
そういう今言ったように、例えば4月24日付の自白調書を請求するときは、4月24日の最初から最後までの取り調べの DVD を出さなければいけませんよと、こういうのがまたあるんですよ。で、その後、いくつか終わった最後のところには、検察官や検察事務官の使用警察員は、そういう対象事件ですね、対象事件の事件については、なんていうかな、その基本的には全部だと思うんですけど、その過程、その時の限らず最初から最後まで、全過程を取りなさいという基本もあるんですね、その義務付けが。それとちょっとその請求、証拠の請求が若干ずれてるわけですね。証拠の請求はまあその日の、その部分だけでいい、その日の取り調べだけでいいって言ってるわけですけど、取り調べ官の義務としては、一応最初から最後までやるの。ただし、それは今まで対象犯罪が決まると、ただ裁判に裁判に限ってはということになるわけですけど、それについては最初から最後まで、それは警察も検察も全部やるという義務はあるんです。しかし、証拠に出すときっていうのは、その中の特定のその調書に対応する取り調べの DVD だけ出せばいいんです。ちょっとだから、証拠の請求の問題と取り調べ官の義務を一応分けて書いてあるんですね。だからそこはズレがあって、取り調べ官の義務としては全部の過程を取るということが原則になっているわけです、最初事件においては。しかし、具体的なその証拠の請求については、今言ったように、その調書に対応する取り調べだけの DVD を出せばいいという、まあ、そこはズレがあって、今そういう形になっています。はい、他にいかがでしょうか。どうぞ、はい、じゃあ宮崎さん。すみません、今のところなんですが、例えば被疑者の弁護士さんがですね、その全過程についてその DVD 出してほしいと、つまり当方は全過程 DVD 化してかする義務があるというふうに今山下さんで言われたと思うんですが、出す方は、その部分、いわゆる自白した日の一部分でいいというようなことを言われましたが、例えば裁判で争われたときに、これはですね、今も現在でそうなんですけど、全部それは取ったら、それは全部証拠開示請求すれば出てくるんですよ。出てくるはずですね、取ったものは。しかし、裁判所にですね、裁判所に出すものは、その調書を請求するものに対応するだけでいいですよと言ってるだけで、当然、弁護人に対しては、証拠開示請求すればすべての録画したものはすべて弁護人が出される。これは裁判官に、それ裁判所に自白調書を請求するときには、その自白調書に対応する日の取り調べのものは出しなさいと言ってるだけなんで、当然録画した以上は全て弁護人、被告人弁護人には全部開示されるはずです。現在そうなっていますので、ね、そういうのは裁判所に出すもの、裁判所に直接証拠で請求を出すもの、今言った一般的な証拠開示で出てくるものとは違うものなんで、あくまでもこのちょっと今回初めてこれ書かれたんで分かりづらいんですけど、とりあえずこれ韓国の言ってるんですよ、実は韓国の立法に。韓国の立法も今、自白調書とか調書を請求する場合には録画出さなければいけないっていう条文があってですね、これに真似したと思われるんですけど、それはまさに韓国も妥協の産物で、その時だけっていう、その日の、まあ、韓国はもうちょっと広いんですけど、その日の、同じ日の取り調べは全部出しなさいってなってる、日本で広いんですけど、日本で今のこの案は、その時の、その調書、4月24日付の調書を作った日の取り調べ。限定されてますが、同じ日に2つも3つも作った場合には全部別になるわけですね、おそらく。でも韓国は同じ日は全部って言ってるから、3つ、2つ作っても3つ作っても全部出るんですけど、一応日本のこの案はその時にその調書に対応する取り調べなので、1日3回別の調書を作った場合はそれぞれの調書に対応する、まあ、3つの DVD が作られることになるので、最初の DVD だけ出せばいいっていう、裁判所には出せばいいっていう、そういうことになると思われます。まあ、なかなかちょっと細かいところは分からないところはあると思いますけど、追ってまたあると思いますが、どうぞいろんな質問全然構いませんので、時間の方も取ってありますので、いかがですか。はい、じゃあ後ろの方、宮崎君の後ろ、そうぞ、はい、今直接の登場とは考えないんですけど、これは山下さんの説明で一番最後に書かれている現行法人人間関係のところで関連するんですけども、最近NHK でもよく報道されているビッグデータっていうのがありますよね。あれなんかとても携帯電話を持っている人がその日にどんなふうに通行したかっていうのも分かってるし、携帯電話でのいわゆるカーナビというものをつけた自動車のどこを通話しているかっていうのも
分かっているぐらいなんですけども、そういういわゆるビッグデータというものは、こういうあの、捜査とかですね、あの警察なんかにどのように活用されているかどうかというのが非常に不安なんで、私なんかもなるべく最近は指紋無視すらしないようにして見ているんですけども、それもし分かる範囲で教えていただきたい。まあ、今のビッグデータを忘れるためにの操作というのがあるわけではないから、そういったのそういう現状なわけじゃないんですけど、この間黒子のバスケという事件がありましたね。あの事件、あの作者のを何て言いますかね、業務妨害ということでこの間裁判されました。あの事件はその後報道がありましたけど、あれはまさにビッグデータというか、つまりその何て言いますかね、そういう、まあ、犯人と思われる人たち、まあ、人の行動というんですかね、いろんな通信とかをずっと分析をして、犯人、つまりその例の、なんていうんですかね、あるものが、どっかにこう、置かれるものが置かれるわけですけど、置かれたわけですけど、置かれた周辺、またその、それを出されたポストの周辺のいろんなそのデータ、通信データとして、通信データを集めまして、それでその人の行動を、まあ、特定したと。で、あの人にたどり着いたと言われているんですね。だからこれはビッグデータを分析したっていうんですよ。ものすごい数のその周辺のデータ、まあ、通信データです、インターネットとか電話とか、いろんなものをもう集めて、それを機械のデータのからですね、のビッグデータから特定の、まあ、人といいますか、特定のこう、その、まあ、ポストとか場所に近づくいろんなこの動きといいますか、それを分析をして、傾向といいますかね、その行動パターン、行動傾向を分析をして、それで、まあ、あの人にたどり着いた。で、最後はあの人を、まあ、ターゲットにした上で、最後ずっと、まあ、見守っていて、やったところで逮捕したということなんで、結構あれはもう膨大な何十万件とかって書いてましたけど、何十万件のいろんな通信データを集めて、例えば、まあ、彼は結構その、どうも、インターネットカフェでデータをいっぱいこう出してたらしいんで、そのインターネットカフェからのいろんな通信データとかを集めたりしてるわけなんですが、まあ、基本的には合法、まあ、まあ一つは、まあ、任意で集められたものもあるし、令状を取ったものもあったと思うんですが、それの過去もデータをパソコンに入れて、まあ、コンピューターで分析をして、で、まあ、あの人にたどり着いたということなんで、まあ、今の現状ではそれはおそらく合法と言いますか、合法な手段で、まあ、現在の現行法で認められているその証拠収集の範囲で得たものを分析しているだけなので、おそらく今の法律上違法とはなかなか言い難いと思うんですが、今もそういう捜査手法が確立し始めているということかと思います。他にいかがでしょうか。あ、じゃあ司会受付の鈴木さんの方へ。今後、まあ、狙われていると言われている競合罪、また、昨年の暮れに通った秘密保護、この捜査との関連で先ほど対象判断が広がったということがお話されましたけれども、この2つの問題との関連性など先生がお感じになっているところを聞かせていただきます。今回はですね、あくまでこの今この法制審の目的といいますか、まあ、まだそんな打ち上げないくつかの秘密保護法とか共謀罪というものを前提にしないで議論しています。なのでこの今回の中に当然には入ってないんですね。しかしこれは法制審でおそらく今7月ぐらいにはどうも、まあ、答申を、まあ、物価でまず決めまして、その後法制審議会総会というところで了承したら法務大臣に答申されるんですね。でこの後法務省で立法作業、またはこの警察庁もおそらく数字公表に関してはいろいろと関わると思うんですが、その過程、それ次法案出すだけで、次のところ、まあ、秋の臨時国会ではそこ間に合わないと思うんですが、来年の通常国会以降には、まあ、刑事訴訟法の改正案と通信傍聴法の改正案は間違いなく出ると思うんですが、その通信傍聴法の改正の過程で新しい、まあ、その立法日数によって秘密保護法がちょうど、まあ、今年の12月に施行されますので、それが施行されるということ、それから、まあ、また共謀罪がもしできればですね、当然それらの新しい立法事実、この法制審とは別の立法事実の理由に通信傍聴法の改正の時に対象犯罪にそれを入れるという可能性は私はかなり高い
とりあえず郵送法に関しては今年の12月に施行されるわけですから、その後は来年通常国会ということで、その後にこれは法案が出るわけですので、そこにこうさりげなくと言いますか、さらっとこれを入れてくる可能性というのは今年は結構高いのではないか、しかしもちろん分かりませんけれども、まあ、その可能性はあるというふうに思っています。他にいかがでしょうか。あ、一歩首相の方、はい、あ、実はじゃあ山下さん、今からの質問は山下先生のプライベートに関わる問題なのでお答えできないこともあるかと思いますが、差し支えないということなんですが、私の友人知人にもですね、創価学会の方がたくさんいらっしゃって、で、まあ、創価学会というと公明党さんの支持母体ですから、当然のことながら政権与党、自民党とこういうふうに政権与党を組みまして、秘密保護法を法案とか TPP を少し進めております。で、その中で私の非常にこう親しい方はですね、そういう組織の中で、学会という組織の中で、それに対しておかしいじゃないかという声を上げたところ、パージにされたんですね。要はその約束を下ろされたり、あるいはこれ以上のお前除名するぞと脅かされたり、あるいは私が非常に親しくしている方なんかは、会合とか座談会とか、そういう会合にも誘われなくなったと、そういうことを実際にやられてるんですね。まあ、ちょっと地域は言いませんけれども、そういったことからすると、逆に私は山下先生の今までのこういう活動を見ていて、逆に非常にこう心配になるんです。ちょっと今日の話のことにある程度絞っていただいた方がいいと思います。その辺で、山下さん、今後の活動にその辺、支障が出ないのか逆に心配してるんですが、それではいかがですか。ただ組織の中でね、やめとそれは組織をね、拡大したとかいろいろあるから、私は組織の中でやってますので、個人としてはあくまでこれはやってることで、別に組織の中でやってないので、外でやってるので、あんま問題になったことはないんですけども、それはあんまり心配しないというのはないんですけど、私としてはあくまで個人の信念のもとに個人としてやってるし、組織の中ではやってないので、中でやると確かにみたいなことを言われるのかもしれないです。僕は外でやってるので、あんまり考えることはないんですけど、すみません。ちょっと私が違う視点で答えたいと思うんですけど、市役所の職員で、40年のうち7年生活保護ケースワーカー、福祉16年やってまして、福祉の公明党の流れっていうか背景は分かってるんですけど、多分戦後隣組が残っているのは創価学会が一番組織的に残ってますので、何人かで組を作ってお互い支援体制と同時に監視体制もあるというのが現状かなと思いますので、それはそれでありますけれど、それはじゃあ組織的にどこまでいくかっていうのは、まあ創価学会、まあ矢野元委員長が、ね、いろいろやられたりとか、そういうのは結構いろいろありますので、そこら辺はいろんな政治的状況を含めて見ながらやっていくしかないし、特に今集団的自衛権に関して、総合会公明党の方も頑張っていかなきゃいけないので、側面からいろんな形を支援してやっていかなきゃいけないかなと私は思っております。時間がもうあと5分しかないので、あります、はい、じゃあもう一回ちょっと角さん、はい、すみません、投票法のところなんですけど、2点あります。1つは今まで その法制審議会の議論ですと、要するに、通信事業者の立ち会いをなくして、そこで暗号化して、警察施設に送って、警察の施設で、複合化して、解読するという感じだったじゃないですか。で、今日のその案によりますと、要するに、通信事業者のところで暗号化して貯めて、でそれでその警察で検査用ということになったんですね。2つあるんですよ。だからリアルタイムでやる場合はもうこれまでの通りなんです。これまでの案の通りで、貯めてやる場合、これを今回はこれを通信事業者等の施設における通信内容の一時記録を伴う傍受って呼んでるんですけど、一時記録、つまり全部リアルタイムじゃなくて、
一旦その通信事業者のところで全部記録すると。で、後で警察や警察が来て、その施設で暗号、複合か、まあ、解読して聞くという。これは前は伝送するというふうなイメージだったんですが、こっちはさすがに伝送をやめて、これが通信事業者のところでやる。ただし立ち会いはいらない。だけど、リアルタイムでやる場合、リアルタイムでやる場合は、これはまあ前の、今回警察署とかそういう言い方はしてないんだけど、防御をする場所っていう、防御の実施場所っていう言い方はしてるんですが、これは明らかに通信事業者ではなくて、恐らく警察署とか警察庁だと思うんですが、それは前の提案通り伝送するという。リアルタイムもやとにかく別の場所でそうやるってばかりそれだからここではっきり書いてないんだけど防御の実施場所っていう話ですね。で、もう一つ対象犯罪のところなんですけど、いわゆる組織性の要件をつけてというふうに言われてますよね。でただいわゆるその組織犯罪処罰法 の団体定義組織、組織の定義ってあるじゃないですか。でその中からその指揮系統とかそういうものを低めの省いてしまうと、いわゆるそのグループと同じじゃないですか。でグループと同じということは、要するに今まで の東京法が数人の共謀にっていうふうになってるわけですから、基本的にはその現行 その東京法の数人による共謀、ある意味でそのグループみたいなものとはあまり変わらないような、だけど、ね、まあ、数人の共謀だと単に共犯ですけど、今回一応結合体という言葉を使ってますから、やっぱりもうちょっとこう強い、ある程度一定期間といいますかね、その固定的なメンバーでやってるという。だからこの今の数人の競合だと、たまたま初めて今回ちょっとこの3人でやりましょうということも入るけど、一応結合体と言っている以上は、ある程度継続的な団体というか組織ということを一応前提にはしているようにはなるんですね。ちょっとだから競合よりは確かにちょっと要件を加重されているという趣旨だと思います。時間の方が50分の予定時間になってますので、次についてはここでは一旦終わりにして、またお二人の報告の後ちょっと時間をまた設けますので、何かありましたらお願いします。じゃ山下さんの方に拍手でお願いします。それでは続いて、報告ということで、なぜメール盗聴は議論されないのかということで、盗聴法に反対する市民連絡会の園田の方からご報告したいと思います。資料の方が、こちらの大きい A3 の紙を一緒に取ってあるやつが資料になりますので、こちらの方を見ながらお願いします。東京に反対する市民連絡会の角田と申します。なぜ法制審議、特別会でメール投票は議論されないのかということについて、いわゆるメール投票についてずっと関心を持っておりまして、なぜ法制審議会では今まで一度しか議論されなかったのかとか、その問題は何なのかということに、その間、強い疑問を持っていました。でそのことについてちょっと報告したいと思います。でそれでこれを見ていただければ分かるんですけれども、今までの、盗聴の件数というのは、この、国会に報告されているわけですよね。でこの表を見てもらえば分かりますけれども、1999年に盗聴法が作られてから、報告を一応まとめてあるんですけれども、多くてもですね、例えば一番盗聴の件数が多かった、適用された事件の件数が多かったのが、2013年の12件なんですよね。で例えばその2002年からずっと見てきてもらえば分かりますけど、大体多くて十数件で、これは何なのかなということを考えてみますと、一つはやっぱ対象犯罪が厳格だと、要するに薬物関係とか自立関係とか、組織殺人関係っていう、一応4つの犯罪類型に限定されてたんですよね。
で、そういう時期はそんなに多いわけじゃないので、まあ、あの薬物関係多いですけれども、あの適用件数という意味ではやっぱり非常に少なかったという、まあ、少なかったというより言っていいと思うんですよね。でそれはなぜかといえばやっぱりもう一つは投票法の適用ということについて我々その厳しい条件が加えられていたと。でそのことの結果として一応こういう数字になったというふうに考えています。で適用されたその中身を見ると相当問題があることがあるんですけれども、あのこういうのが現実だったわけですよね。でところが今度その盗聴法が適用されますと、あの対象犯罪がもうガバッと増えると。いわゆるその刑法犯認知件数の、例えば百数十万、1年間に刑法犯の認知件数があったとすると、その 75% から 80% ぐらいがその窃盗なんですね。つまり、その新たにその対象犯罪が拡大された盗聴法の大改悪が行われると、すがまじい形で対象犯罪が増えると。でそのことの結果値ということは何かというと、あの盗聴法 の, あの対象、適用対象事件が、まあ、そのとにかくその数十件なんていうレベルじゃなくて数百件数千件、いやある意味では数万件ということさえ可能になるレベルになるんじゃないかということで、現在行われている法制審議会の議論にはあのすごい疑問を感じています。でそうした中でなぜ、メールの盗聴の問題をちょっと重視しなくちゃいけないのかというあのことなんですけれども、あの1999年に盗聴が作られた時に主要なあのこう議論の対象になったのは固定電話なんですね。固定電話の盗聴をどう行うのかということが法制審議会で議論をされたし、法務委員会でも議論されたわけですよ。で携帯電話の盗聴のことなんかあまり議論にならなかったんですよ。で携帯電話の盗聴っていうのは結構技術的に難しいよねと、でこれからいろいろ検討しなくちゃいけませんねというようなことが言われてたんですよね。でところがあのこの表を見てもらえば分かりますけれども、じゃあ現実に盗聴が適用されたその対象の通信手段は何なのかということを 見てもらえば分かりますけれども、全てが携帯電話だったんです。携帯電話しか盗聴法が適用されてないんです。つまり固定電話については一件もその盗聴法が適用されたことはなかった。つまり1999年の段階で議論したのは固定電話に対する盗聴だったわけですよね。で実際に蓋を開けたら携帯電話だけの盗聴が行われてきているとあのいうことをじゃああのこの間の経過からちょっときちんと押さえておかなくちゃいけないのではないかというふうに思っています。で現在の法制審議会特別委員会における議論を見てみますと、要するにその携帯電話、携帯じゃない、そのメールに関する盗聴 のこう検討っていうのはほとんどないんですよ。でたった1回だけ法制審議会の特別部会で、メールの、盗聴について、議論、されたことがあります。でそれが、この裏に書かれている法制審議会の特別部会、去年の、6月14日ですね。ここで一度だけメールの盗聴についての議論が行われているわけです。で、そこで議論されたことは、あの宮崎さんという元日弁連の会長の方が、メール盗聴というのはどうやれるんですかというような形で質問したことに対して、検察の幹事か委員か知りませんけれども、の方から、その過去に行われた盗聴について、過去に行われたものについては、要するに捜索差し押さえ令状で取ってきますと。で現にこれから行われる、メール盗聴については、サーバーと接続しますというような、答弁があるんですよね。でそれだけが、メール盗聴について行われているあの議論なんです。でなぜそのメール盗聴が法制審の特別部会で議論されないのかということは結構重大な問題だなというふうにちょっと、考えています。というのはなぜかというと、これは皆さん考えていただければ分かるんですけれども、要するに電話とメールをどちらが使うのかということを考えてみた場合、まあほとんどまあ、多くの人が電話よりもメールのやり取りが結構多いはずなんですね。僕はそうなんですけれども、あの電話で直接話すよりもメールでのやり取りが結構多いはずなんですよね。で、そうしたそのメールという非常にこう重要なこう通信に対して、
議論が全く行われていないのはなぜなんだろうかということをちょっと考えてみますと、要するにメール購入装置の問題というのはやっぱり出てくるなというふうに感じています。でこれは、2001年か2年に、警察が発表したメール購入装置に、関わる、報道なんですね。要するに、警察がメール購入装置というのを作りました。でそのメール購入装置の、機能がどういうものなのかというところで、これは東京新聞と読売新聞が、すごい危機感を持ってこのメール防御装置について、報道してるわけです。でつまりこのメール防御装置の特徴は何かと言いますと、要するにそのメール防御装置をプロバイダーのサーバーに直接接続するわけですね。直接接続してそのサーバーに来るメールについては全てその警察のメール防御装置を通るわけです。で、警察はどうに言ってるかと言いますと、その立ち上げはいないけれども、そこに要するにその全て そのサーバーを通るメールを防止するわけじゃないんだと。要するに裁判所から令状が出たら、どこどこのメールがあるとするものを、盗聴しというのが出るわけだから、そのサーバーを通ってきたその特定裁判所の令状によって特定されたメールだけ防止するんですよという主張を、警察はやってたわけですよね。このメール防止装置について。でところが立ち会い人はいないわけです。つまりサーバーに直接接続することによって、そこのサーバーを通過するメールは全てメール防止装置を通過するわけですね。だから立ち会い人がいなくてチェックしようもないという状況が、起こるわけです。でそういう問題についてこの、読売と東京新聞の報道というのは、これでは、あまりにも問題があるのではないのかということで、批判をしているわけです。つまりそのなぜ でしかもそういうメールの防御装置についてのその議論というのはほとんど当時の法制審の特別委員会でも法制審議会でも法務委員会でも議論されなかったわけですよね。で行われたことはやはりその携帯電話、要するに固定電話に対する盗聴ということだけ議論したものが、携帯電話だけやられたと。しかしそのメールについても盗聴についてもほとんど議論されなかったと。で出てきたのがこのメール防止装置だったわけですね。で盗聴法はどういうふうに規定しているかといいますと、やはり通信事業者のところで、要するにその電話の場合はその対象の電話とアクセスして登場するわけですね。捜査機関が通信事業者の立ち会いのもと でつまり立ち会い人が必要かつてのものとして位置づけられているわけですよね。しかしこのメール防御装置の場合は、要するにその見れるわけじゃないから、その立ち会い人なんかいりませんよと。で機械でそういうふうに、そういう仕組みとして作ってますから、その特定のメールしか見られませんというふうに言ってるわけですよ。でしかし果たしてそうなのだろうか。要するに立会人もいなくて、そのサーバーに特別接続された場合はどういう現実が、起こるんだろうかということを考えてみた場合、そのサーバーを通過するメールを全てその捜査当局が見ることができるという、そういう装置としてこのメール防御装置があるんだということをきちんとやっぱり押さえておかなくちゃいけないんじゃないかというふうに思っています。でこのメール盗聴についてなんですけれども、今まで1999年に盗聴法が作られて、2013年まで適用されてますけれども、2011年と12年の段階ではマスコミ報道では、メール盗聴はあったというんですけれども、これはやっぱり重大だなというふうに思っていて、いろいろ聞いてみるとか調べたりしてみると、メール盗聴についてはなかったというふうに、ちょっとメール盗聴があったというふうに報道した新聞社がちょっと言い始めたりして、で法務省に問い合わせしてみても、いやメール盗聴はなかったと、携帯電話の盗聴でしたというふうにちょっと言ってるんですよね。でその真実はわからないんですけれども、要するにメール盗聴装置というのは作られて、とにかく十数台あるそうなんですよ。あって明確に廃止されているということは間違いないわけです。でそれは今日共産党が法務委員会で質問をして、
さらに直営の防虫装置は十数台あるというふうに、法務省の、まあ、法務省だと思うんですけど、法務省は答えたそうです。で、こういうことをちょっと見てきた、見てみますと、やはり、警察が今度の盗聴法の大改悪をして、このメール防虫装置を、サーバーに直接接続した場合、どういう問題が起こるのかということをやっぱり考えてみる必要があると思うんですよね。つまり、その警察施設で、要するにそのサーバーに直接して、サーバーからそのサーバーを取るメールは全て警察施設で、解読するということになった場合、要するにその現に今アメリカで起きているような、要するにスノーデン氏の告発によって暴露されたようなメールの、その全面的な防止が警察装置、警察という場所によって全く実現可能な状況になるんだということをきちんとやっぱり見ておかなければいけないんじゃないかというふうに思ってます。で、これはすごく深刻な問題だなというふうに思ってるんですよね。なぜかというと今の法制審と法律部会ではそれなりにいろいろ議論されてるわけですよね。電話に対する要するにその登場した場合暗号化して警察施設に送ってこう復元化すると起こしてそれを、聞くというになってるわけですよね。でところがメールの盗聴については全く議論されてないわけですよ。で全く議論されてないということはその何も、そのメールの防止については制限が加えられていないということと全く同じわけですよね。つまりこのことは要するにそのこのままその盗聴法の大改悪ということが行われた場合、要するに警察施設によって、警察施設の中で、まあ、ある意味ではまた検察でもいいんですけれども、そこの場所で、そのサーバーと直接接続して、もうどんどん来るメールをもう解読して、蓄積するということは全く可能な、要するにフリーハンドの状況になってしまうということをやっぱり見ておかなければいけないんじゃないかというふうに思っています。そうした点で、今そのメール防止装置の問題、メール盗聴のことが全く議論されていないと、法制審議会で。ということは、すごく重大な問題ではないかというふうに思っています。つまり、アメリカで現に行われているそのメール盗聴というようなことが全く無制限に、日本でも行われても不可思議でも不思議ではないという問題に今、投げかけられているものではないかというふうに考えています。そういうことで、盗聴法のやっぱり大学改悪に反対する運動を、さらに強く、起こして、作り上げていかなければいけないのではないかというふうに考えております。はい、以上です。ありがとうございました。続いて、共通番号制と秘密法の怪しい関係ということで、半熟ネットの我々会の宮崎さんの方から お願いいたします。資料がもう一つ閉じてあるやつがあると思います。半熟ネット連絡会の私は番号を、まあ、共通番号の問題、それから秘密法の方法の、まあ、怪しい関係という題名で約20分くらいちょっと話をしようと思います。今日 の山下さん の途中の話の中で、やはり質問の中で秘密保護法との関連がちょっと触れられたと思うんですが、結局安倍内閣がですね、成立してから、番号法、共通番号法が成立し、そして、まあ、秘密保護法が成立し、そして今、盗聴法の拡大、そして共謀罪、特に一連の治安立法のですね、問題というのは、やはり連続した問題として捉えなければいけないんじゃないかというのを非常に強く最近感じているわけですね。で、先ほどの盗聴法と秘密保護法の関連、これも結局、だんだん番号法ができ、そして秘密保護法ができ、そして盗聴法が拡大されるということを積み重ねていくとですね、相乗的にこう情勢っていうのがだんだんまた変わっていくもんだというふうに捉えなきゃいけないだろうというふうに思っています。そういう意味で言うと、そのちょっと後でお話しますが、
共通番号も秘密保護ができたことによってかなり性格が変わってくるんではないかと考えられるので、おのおのその悪法をですね、一つ一つその個別に捉えるという、そういう捉え方ではなくて、やはりかなり連続したその捉え方をしていかないと、私たちは全体を見逃すことになるんじゃないかというふうに強く感じています。で、まあ、今日もおそらく、人数はですね、これが例えば秘密保護法の集会、学習会であれば、一桁ちょっと数が違っていたかなというふうに思いますし、私がずっと追いかけてきた共通番号のおそらく学習会をやっても、大体同じ、もっと少ない人数しか集まらない。なぜ秘密保護集会はこれだけ倍、10倍集まるのに、共通番号や共通番号の集会というのはこの人数になるのかというあたりが、私は全体的なその安倍政権の狙いの中で、やはり市民、私たちをその監視管理していく、そうした一連 の, その立法作成、そういったものをやっぱりきちっと捉えられていないというのが大きな問題としてあるのではないかというふうに、つくづく感じています。特にはもう番号の問題というのは、おそらく東京法以上に多くの方の関心がないということなんですが、まさに非常に厳しい状況になったかなということを若干問題提起をしたいというふうに思います。で、いじめで言うと、一番最初の共通番号を巡る状況の方は、話をするとここだけで時間かかってしまうので、もう簡単にさらっと、皆さんおそらく共通番号の問題というのはあまり認識の中にないかなというふうに思うんですが、若干その大切な秘密保護法、秘密法との関係を考えるにあたって、ちょっと押さえておかなければいけない部分だけちょっと触れてですね、話をちょっとしたいというふうに思っています。で、そもそもその共通番号というのは構造的にその不満、それから情報連携、本人確認、この3つのものが、共通番号の骨格をなしっていいます。もう結局その番号、個人の番号、個人の番号を振るっていう不満が一つ、情報連携というのは、それをその番号を通してさまざまな情報を連携させていく、これが重機ネットとは、明らかに違うところですね。目的がさまざまな情報をいろんなところでマッチングさせていってプロファイルしていくということが、この共通番号の主な目的なわけですから、一つの柱は情報連携、もう一つは本人確認で番号カードを配っていくというこの3つの構造があります。もう一つはマイポータルといって、そういった形でどんどんマッチングさせていきますから、本人が自分の情報をやはりどこで見れるのかというのを、ポータルサイトみたいなものを作って、そこにアクセスすれば自分の情報というのは、例えば年金情報であったりとか医療であったりとかっていうのが、そこに行けば全部見れますよという、そういう構造を作ろうとしているわけです。ただ逆にこの構造というのは、本人が見れるだけではなくて、じゃあそこにアクセスすればその人の個人情報というのは丸ごと取れてしまう、そういう逆の構造もこう持っているものなので、非常に便利になるというふうに言われてますが、情報の一極集中ということでいうと大きな問題があることになる。で、そうしたその個人情報の集中や、プロファイル化というものが行われる危険性があるので、特定の個人情報保護委員会という第三者機関を作って、きちっとその管理していきましょうという構造は一応、これは日弁連の清水弁護士さんなんかは、こうした第三者委員会を作ることによって、共通番号というのはマシなものになるというふうに評価はしてますが、果たしてそういうふうになるかどうかというのは、私はちょっと前のつばだなというふうに思っています。で、あと、どういうものにその番号が使われるかということなんですが、ここの、ここは非常に難しくて、実際に使う対象の利用事務とですね、それから提供が可能な事務っていうのをちょっと分けているんですね。で、番号でも9条の別表では、96の事務にこの共通番号というのは使えるよと、つまり利用の事務です。それがあるんですが、それとは別に、番号を提供することが可能な事務っていうのが19条にこう載ってます。で、今日持ってきた、資料の2枚目ちょっと、いただいて、この裏にあります、捜査機関への提供拡大ということで、東京新聞のこちら特報部の、
これ記事なわけですけども、番号は成立してですね、今年 の、 この3月の末に、細かいことというのは全部政省令にするという構造になっています。でこの施行令が、3月の31日付でもって公布されたわけなんですが、この、元々の番号法の19条の12条というのをちょっとここに書いたわけなんですけども、国会の審査、調査、訴訟手続き、その他の裁判所における手続き、裁判の執行、刑事事件の捜査、訴訟に関する法律の規定に基づく観測事件の調査、または会計検査院の調査、その他、政令で定める公益上の必要があるという、まあ、この、政令で定める公益上の必要があるというのは、どんどん追求してしまっていいんだよというのが、法律でも定められているということです。で、一体どういうところに提供できるのかというのが、具体的に施行令の別表の中で明らかにされたわけです。それは東京新聞、それから次に毎日新聞の記事もちょっと載せてありますが、そこに個人情報がの提供が認められる主な分野という形で載せてあります。なんと、番号法というのは基本的に税と社会保障、その分野の目的のために番号を作るというのが謳い文句であったわけですが、今回施行令で情報提供を認められた分野というのは、独禁法の反則調査、検察審査、解放の審査、少年法の調査、家暴法の調査、国際捜査共助法の共助や協力、暴対法の立ち入り検査、麻薬特例法の共助、犯罪、組織犯罪処罰法の共助、団体規制法に基づく調査、等々ですね、一番最後、国際刑事裁判所協力法に基づく協力ということで、まあ、この様々なですね、ここに、別表に載せられた、その認められた分野というのはですね、全くその税や社会保障とは関係のない分野ですね。で、この番号法というのが、こういったものにそのデータが提供できてしまうということっていうのは、ほとんどの方が知らないと。政令、政省令でもっとこういうような形が、出てきたということでもって、まあ、一部マスコミが取り上げてくれたことによって若干知っている方もいらっしゃいますが、一応この報道を通して、3月にですね、衆院内閣委員会の共産党の議員赤嶺議員が、国会について質問をしています。で、ちょっとレビューに書いてないところの内容なんですが、破防法のですね、第29条に公安調査庁と警察庁及び都道府県県警とは相互にこの法律の実施に関して情報または資料を公開しなければならないと規定をしています。で、警察と公安調査庁はそれぞれが集めた個人付き、まあ個人、ごめんなさい、番号付きの個人情報、これも公開することができるのか、そういう質問を国会でしています。で、これに対しても大体向井審議官という官僚のトップの番号を作ったような、まあ、参考人が、どう答えているかというとですね、破防法の第29条に基づき公安調査庁と警察庁及び都道府県警察との間で行われる破壊活動防止法の実施に関する情報または資料の公開につきましては、現在パブリックコメントに立ちました番号法が委任する定例案及び番号法本体の例外的規定はしておりませんので、このパブリックコメントに立ちました案をそのまま決定すると仮定すればそういうことになりますという、回答をしています。つまり、いわゆる家暴法におけるその公安調査庁と警察庁及び、都道府県警察というのは、各々の情報や資料というのを交換することになっているわけですが、この番号を中心とした情報というものも当然交換ができるというふうに、官僚トップも答えているわけなんですね。で、ただし、私が理由に書いたように、引用したようにですね、このパブリックコメントの説明では政府は何と答えているかというと、基本的にその公益上の必要性から、法令の規定に基づく調査手続き等において必要な資料の収集が阻害されないように、まあ、特定個人情報の提供収集を認めるものだ、ですが、この調査目的を逸脱して取得した特定個人情報を他の目的のために分析し活用することは番号法上厳格に禁止されていますというふうに、つまりこれは提供することはいいけども、提供した個人情報、番号付きの個人情報をですね、
データベース化したり違う目的に使ったらダメだよ、それは法律違反だというふうに答えている。当然その答えとしてはこう答えざるを得ない。目的外にその警察が好きなような形で番号を元にしてですね、私たち市民の個人情報というものをいろんな形でプロファイルするということができますよというふうなことを言ったら、もうこれは大変なことになってしまうので、当然そんなことはできませんというふうに答えますが、この捜査機関に対してのですね、いわゆる個人情報、番組の個人情報 その利用に関してはほとんどチェックができない構造に法律上なっています。先ほど言った第三者機関、これは刑事捜査に関してはほとんどチェックをする機能を持たないということになってますから、一旦その捜査機関、公安調査庁や警察庁に提供された番号付きの情報というものが仮にデータベース化されたりプロファイルされたとしても、私たちは全く知る由がないという構造にこうなってしまうわけなんです。ですからこの株止めの政府の見解というのをですね、私たちは真に受けるわけにはいかないという、もう一旦渡ってしまえばそれを通してどういうふうな形でその個人情報が警察捜査機関の方で、プロファイルされていくのかというのは私たちの知るところでなくなってしまう、そういう危険性というのが非常にあるというふうに、考えていますね。そこら辺の表の顔と裏の顔と書きましたが、番号の問題というのは表の顔は税と社会保障のために、国民の利便に資するということで出てきて、おそらく皆さんの周りのさまざまな活動をなされている方でもこれはしょうがないんじゃないかと、まあ、ある種公平な税や社会保障の社会を築くにはある種番号付きはしょうがないんじゃないかというふうに、お考えになっている方も結構多かったのではないかというふうに思います。で政府の、まあ、説明というのはまさにそういった表の顔で説明をしています。ところが今の政令案に、象徴的なようにですね、これはあくまで表の顔であって裏で警察等のですね、捜査機関等に流れるその番号の、その会社の情報というものがどういうふうに、まあ、利用されていくのかということをちょっと考えれば、本当の目的というのはむしろこちらの方にあったのではないかというふうに考えています。で、最後の、じゃあ文通法との怪しい関係の方もちょっと問題なんですけども、これも3月の7日にですね、赤嶺議員が政府に対して質問したものに対して向井さんが答弁したものをここはちょっと引っ張っているので、まあ、ちょっと見ていただきたいと思うんですけども、こういうふうに答えています。秘密保護法の第12条に基づく適正評価の実施については今後その内容や方法等の詳細についての検討が進められるものと承知している。したがって特定秘密保護法12条4項に基づく資料の形式や報告の徴収における特定個人情報、番号付き個人情報の取り扱いについてもその検討過程において検討することとなると思いますというふうに答えています。つまりこの、政令が3月の31日に公布されるわけですが、この時点では先ほどの山下さんの話にもあったように秘密保護法というのは今年の12月に施行されるものですから、結局、今回のこの提供の分野の中にですね、秘密保護法関連とか入ってきてないんです。例えば実際に秘密保護法が施行されればですね、おそらくそれをその番号法が逆に取り込むというような形で、使えるような、形になってくるんではないかというのは予想がつく話なわけです。つまりここら辺は先ほどの東京法もそうですし、超党庁法が施行された特定秘密保護法、秘密保護を取り込むというような形でもって、ますますこの過重にこう領域が広がっていくというような、そういうような構造というものがあるのではないかというふうに私たちは考えています。もう一つは、具体的個別番組法と秘密法の問題から言うとですね、基本的にその特定秘密保護法による裏からのアクセスということが可能になるのではないかと。つまり、秘密保護法で言えばですね、例
例えばスパイ対策としてその特定個人情報にこうアクセス、するっていうことで、実際に先ほど言ったあの、マイポータルだとか、この、番号共通番号の構造っていうのはですね、例えばその自治体の情報をですね、一旦その情報連携させる際に中間サーバーっていうものを通して、番号を外へ出すっていう構造にいっぱいあります。で、これは重機ネットでいうと、コミュニケーションサーバーっていうものを各自治体が持ってですね、そこを通って中央の方に情報が出ていくというような構造にいっぱいあるわけですが、共通番号の構造は今言った中間サーバーっていうものを通して、番号を外に出すということになるんですが、実はこの中間サーバーは各自治体が各々用意するように今は計画されていなくて、全国2カ所、その政府というか、まあ用意されたですね、2カ所の中間サーバーにほとんどのその自治体が委託をしてそこを使うだろう。電波、私が住んでる横浜市にもちょっと質問したんですが、横浜市というのは一番大きな自治体なんですけども、まあ、財政的にも裕福ですから自前でそのサーバー中間サーバーを持てるんです、持とうと思う。でもそれは持たずにやはり総務省が用意する、全部2カ所 の, その中間サーバーを使うというふうに答える。おそらくほとんどの自治体がその中間サーバーを使うということになると、逆に言えばそこに自治体の情報っていうのが集まるわけですね。ですからそうした情報というものを例えば特定秘密保護法の中で、それを利用しながら そこから情報を取っていくというようなことっていうのは、法的にも技術的にも十分可能になるのではないかというふうに私はちょっと危惧をしています。こうなったときに、つまり特定秘密保護法から言えば、その、どの情報が特定秘密に、指定されているのかということすら私たちにはわからないようなことが作られます。つまりテロやスパイ防止だということを、大義名分しながら、そうしたその私たち その個人情報というものが特定秘密に指定され、そしてそれがどういうふうにこうしたその番号も共通番号の構造の中から、取得されるかということというものも私たちに分からない中で、検索はされていってしまうというような危険性というものが非常に強く、あるのではないかというふうに考えている。これらの部署というのはちょっとまだこれから秘密法とですね、共通番号、まあ、番号法の構造をかなりきちっと見つめながら、具体的にどういうふうな形でもって影響が出てくるかということについては、まだまだその私たちの研究が足りないというふうに思っているんですが、その関係というのはかなり密接な関係にあって、やはり情報収集というものをですね、番号を中心にしながら情報収集をし、そして集められた番号に基づいて集められた情報というのは、秘密保護法をもって秘密にされて、私たちにはその集め方も含めて知ることができないというような構造というものが、やはり作られていくんではないか。それはまさに、私たち市民のですね、さまざまな情報を、やはりセットで監視していくような、そうした監視 その構造というのが秘密保護と番号法でもって作られているというふうに私は考えています。でこれは別に、ある側面がすれば秘密法と番号法の関係になるわけですが、決してこれも秘密法と番号法だけの関係ではなくて、やはり今日のテーマのその投票法の問題であったり、そしてその次に出てくるであろう共謀罪の問題であったり、そこら辺のその法律というのは、冒頭言いましたように、やはりきちっと全体の連環の中で捉えていくということが、やはり私たちに新たなその権力の側の狙いをきちっと認識させていくことにつながっていくんだろうというふうに考えています。終わります。ありがとうございました。すいません、あとチラシ、黄色いチラシをちょっと配っているんですけども、秘密保護番号法管理装置としての秘密保護番号法っていう、
連続講座のですね、私自分自身も持っている6月の18日に、千駄ヶ谷区民会館で、上地の田島さんを招いて、講座をやる予定にしています。これはあの、反対ネット連絡会プラス敗れ11年と市民行動と今日の東京法に反対する市民連絡会の3社で共催ということで、講座をやる予定にしています。今日私あの非常に短い時間でちょっと全体的な話しかできていませんので、もうちょっとそこら辺のところを細かく、突っ込んだ形でもって、番号機密の問題を論じていきたいと思います。ぜひご参加いただければと思います。ありがとうございました。じゃあすみません、このあと45分ぐらいまで、皆さんの方から今の2点についてあるいはあの山下さんのことについてもやっぱりというご質問あるいはご意見等も含めてありましたらご発言を受けたいと思うんですが、どなたかご質問も含めてありますでしょうか。じゃあそちらの前のこちらの方に、もし質問でしたら誰への質問というのを先に言っていただけますか。あの質問といいますかですね、あのそうですみたいなことをすいません、あの初めて来ました小山と申します。映像の方を夏からあの勉強したり活動したりしております。角田さんのお話をいただいて、私はこの市民連絡会もちょっと早く知ればよかったなと思うんですけども、ですね、私この読売の記事さえもですね入手してなかったんですけれども、99年ぐらいからおかしいなと思い出してですね、で全メール傍受されてきた人間なんですね。2000年には自分の、状況が分からなかったんです。どうしてこんなことが起こるのかっていうね。2001年にはもうはっきりしてまして、2004年には創価学会被害者の会にこういうことってあるんでしょうかという質問しに行ってます。でそれやるまでライブドアですとか、どこだったかな、ビッグホームですとかいろいろプロバイダーにも、苦情に行ったり、今の au さんですね、 KDDI さんの方にも、カスタマーの方の売り込みと同時にですね、本当にこれだけ証拠が残っているのに何を言うかということで、携帯のメール、それから、プロバイダーの、メーラーを使うコンピューターから発信するメール、それから確かにですね、携帯電話も全部救助されました。2004年か5年ぐらいまでは携帯電話の方の会社はですね、そういうのは技術的に存在しない無理なんだというふうに言い張ってらしたんですけれどもでですね、電話をやっぱり渡り歩いたんです。いろんな電話をね。で私どうしてそんなことをされるのかという理由がなかったんですよ。個人的な認知的なトラブル以外、それもですね、事実が空っぽっていう恋愛沙汰みたいな変な騒ぎで、まあ彼らとしてはその何でもいいので嫌がらせする方法を欲しかったっていう、嫌がらせする対人名分が欲しかったっていう、それだけなんですね。まあそれがまだ特に犯罪に関係してるとか宗教に、それこそ創価学会に入っていたんですけど抜けましたってこともないんですけども、大体マスコミも出してるので外なんていかなってちょっと私はね思っただけなんですけどね。はい。でそういうことがありましたんで、寄付してらっしゃる通り全く全肯定、できる内容だと思います。で私が今秘密法に真剣に取り組んでおりますのは、私が意味もなくされてきたこのですね、メールの完全なる傍受っていうのを、やっぱり企業ですとか政治家の方がされたらどういうことになるんだろうっていうのをやっぱり15年ずっと考えてきてましたんで、でもうその結果がですね、もう赤裸々に今出てきて、で秘密の方法で全てこれをですね正当化してしまおうというよくわけがわからない、大人たちの暴走っていうのを見てですね、これはですね可能性としておるという段階ではもう全然なくてですね、半原発の人間たちというのがこういった公安さんが集める個人情報によって嫌がらせされてきたという情報も
はっきり手にしたところなんですけれども、これはですね、公なこと、ポジティブなことに使われる、方法ではないはずなんですよね。でそれを、ポジティブなことに使うのではなく、ネガティブなことに、それも犯罪的なことに使うというのを公安自らが、やろうとしているというのはもう確かなことですので、本当に真剣に、なるべく多くの国民の方々を巻き込んで、本当に半年で遅いですかね。決起っていうんじゃなくてですね、もうひっくり返すということを実現しないと、いけないと思います。日本という国が多分なくなっちゃうと思いますね。これはもう実験に過ぎないと思います。で、ポータルの方もですね、こちらの韓国と秘密法も、もちろんその通りだと思います。適正評価についていろいろ勉強してきましたので、これが本当に今までこういうふうにこうゆっくりと、公安、そして創価学会で政府じゃないですけど、そういう人たちが準備してきたことっていうのは、今後 の形に合致しますので、ですね、秘密法の月1回の集まりにも顔を出しているんですけれども、宇都宮健二さんの方にも顔を出しているんですけれども、市民で本当に連携して早く対処していきたいと思います。で今のような2人のお話ですね、やっぱりもっとたくさんの方が聞かないといけないと思いますので、そういった市民団体間の連携というのをですね、強めまして、講演などをですね、行き来していただいて、ぜひ多くの方にお知らせしてほしいなと思います。以上です。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ状況報告とご意見ということで、他にいかがでしょうか。お二人への質問とかじゃなくても、そろそろあと10分ぐらいしか時間がありませんので、ご意見等も。あ、じゃあ右の後ろの方、男性の方。すみません、メール投票についてなんですが、ある程度、すみません、私太田と言います。メール投票やなんかについては、コンピューター監視法やなんかによってある程度できるようになったんじゃないかなっていう気がするんですけど、ちょっと詳しいことはわからないんで、できれば山下さんにちょっとそこら辺をお聞きしたいんですけど。山下さん、こっちのマイクでいいですか。はい、上上がってると時間がかかると思いますね。はい、そのマイクは伸びます。ありがとうございます。メール投票なんですけど、私レジュメ書きましたけど、なぜ表に出てないかというと、実はですね、通信の秘密、通信防止法って通信でないといけないんですね。それで今の現在の警察と法務省の見解というのは、私たちプロバイダーと契約してますけど、プロバイダーのサーバーに相手方がメールが届いた瞬間に通信を終わったと。そこから読み出すのはもう通信終わった後のメールで読み出したから、だからそれは通信ではないと。これが現在の警察検察の考えなんです。だから一件もないんですよ。つまり検証または捜索差し押さえ令状でやってるという。先ほど法制審のありましたね、あそこに井上さんが喋ってますけど、あれはそういうことを言ってるわけで、要するに通信防止を使う必要がないと。要するにこれは捜索差し押さえまたは検証でできるので、どんな事件でもできるし、簡単にできるということですね。で、おそらく先ほどの久野さんが紹介した機械は、だから捜索差し押さえまたは検証令状を持ってあれをやってると思うんですね。ですから表に出てないと。で、ちなみに先ほどのようにコンピューター監視法案と言われている警察署を改正されたわけですが、あれは残念ながらあそこではまだですね、そのメールの本部までというのはないんですね。今回はもちろん差し押さえはできるという規制はありますけど、要するに今回もあの中で見取られたのは、メールのいわゆるヘッダー部分といいますかね、何月何日、どこを経由して、何分、どのぐらいの量の、何バイトのものを送ったかというふうに、コンピューターが自動的に付与する通信に関するその部分は、これは例の、なんていうんですか、保全の要請というのをすれば、保全できるというのが、その後は令状を持っていって差し押さえるという仕組みになっていますので、結局差し押さえ令状、捜索差し押さえ令状で、結局メールの本部が取得するということなので、それは現行法と同じです。ただし、今回のコンピューター監視法では、その部分が今まではその、例えばコンピューター、サーバーみたいに持っていったりする必要があったわけですけど、それをコピーしてですね、コピーした、
この DVD とかを差し押さえればいいということが今回法律で認められたということになりますので、まあ、そういう意味ではちょっとあの監視法、法律監視法で今回メールがあのなんか読めるようになったとか、そういうことではないわけです。やっぱりおそらくその差し押さえてやっておられると、やってるんだろうと思われます、現在。で、それは結局通信傍受法に基づいてないので、全く表に出ないんですよね。で、おそらくもうすぐ、おそらく相当の件数、あのメールは差し押さえられていると思われるんですが、しかもその場合によっては本人が全くまだメールも読んでない段階で、そのサーバーで差し押さえができる。しかも、まあ、こういった感情は実は今回ですね、それについてあの、ま、そのサーバーのとこまで、つまりプログラムまで行って、サーバーで差し押さえをしなくても、その携帯電話も差し押さえる、またはコンピューター、その私たちにコンピューターを差し押さえるときに、そこからサーバーにアクセスをして、そのサーバーにあるメールを読み出して、それをそこで差し押さえることができるということはコンピューター監視法で実は認められたので、まあ、そういう意味ではサーバーまで行かなくても、その人の携帯電話とかスマートフォンとか、パソコンを差し押さえるという令状を持っていけば、そこから読み出してですね、サーバーにあるデータを読み出して、それを差し押さえることができるようになったというのは、今回のコンピューター監視法案が認めた。これはいわゆるリモートアクセスというものを今回認められていますので、そういう方法でできるという意味では、前よりもより差し押さえがしやすくなったということになります。しかし、まあ、これはサーバーにメールが残ってなければなりませんので、ユーザーがメールを読んで、サーバーに残さないというですね、形で、それを削除してしまうと、その方法は取れないわけですけれども、まあ、ただ今のところは、さっき言ったように、サーバーにメールが届いた瞬間に通信が終わっているという感触で、あとは差し押さえでいいんだということなんで、こんなあの、まあ、4類型しかできないというですね、あの対象犯罪の、は一切関係なく、どんな犯罪でも差し押さえができるわけなので、だから、恐らくやっていると思われるということです。あの私もコンピューター監視の時にあの入会傍聴で、通信が終わった1秒後からはそれはもう対象ではないと、だからその1秒後からは警察の方は捜索差し押さえで、情報収集できるという言い方はあの言ってましたので、まあ、そういう意味であの実際はやってるっていう事実、こうすればできるっていうところはあのコンピューター干渉の時に明白になったんじゃないかというふうに思います。コンピューター干渉に関してはあの園さんの方の資料の裏側に最後にあの参議院であの不足がついてまして、一応年に1回あのコンピューター干渉の関係の実際に使われたっていう事実があれば、その件数とかいろんなものを盗聴法と同じように報告する義務っていうのをつけてます。それちょっとあの後で見といていただきました。あと5分になりますけど、あのご質問ご意見等ありますでしょうか。どうでしょうか、よろしいですか。はい、あとはあのちょっと私の方から一つ補足で、前の職場が市民税課っていうところだったんですけど、法人市民税担当というのは2人しかいないんですけど、今年から1年かけて、法人に不満を振らなきゃいけないと、これを誰がどうやって作業するんだというんで、人手が足んないという話を私が辞める前に、職場で大議論してました。あるいはあの資料にもあったように、銀行が口座に、個人番号に不満をする、新しい新規 の, あの口座通帳についてはやるというふうに言ってますけれど、前にすでにある、たぶん何億通かの、個人口座を全部不満するにはものすごい金額がかかるというのが新聞報道されてましたけど、銀行協会の方もそれはすぐにはやれないけど、まあ、時間をかけてやればできなくはないと言ってますから、まあ、これがあの共通番号制の方の膨大な経費がかかって、果たしてそれで本当に、税金の不足が平等にできるかどうかちょっとわからないとは思います。最後お一人ぐらいですけど、ご質問ご意見はありませんか。はい、じゃあ、そちらの方から。